ビワコアイカビワコアイカは1941年6月に定築レコードから出された流行歌、旧レコード番号3167。作詞を奥野矢氏を作曲を菊池博士が行い、庄司太郎と小笠原光子が歌った。同年4月6日にビワコでボート練習中に突風のため転覆し推進した第4高等学校想定部の部員11人を痛んで、 作られたとされている。歌詞には、遭難事故には全く関係のない、琵琶湖発見が読み込まれており、またメロディの半分ほどは、琵琶湖修行の歌の借用である。庄司太郎と小笠原光子のデュエットも、即席でレコードが発売されたのは、まだ遭難者の創作が続いていた最中であった。定築に移籍した庄司太郎の代表曲でもあった。B 面は、南海曲で、 中村正き子が歌っている。1999年には山本和美が再録して発売した。この歌とは別に、四校生により、四校想定半層を南追悼歌が作られており、萩の浜にある四校桜の石踏みに刻まれているのは、琵琶湖愛歌の四番歌詞ではなく、四校想定半層を南追悼歌の四番歌詞である。歌詞トークかすむは、ねじろはにくれいく 畜部踏、三井の晩章を耐えて何すのりなく浜千鳥瀬田の唐橋漕ぎ抜けて、夕日の湖に出行きし、王式姿よ今イズコア青春の歌の声平野、白雪溶けるとも風まだ寒きしがの裏オールを揃えて、さらばぞとしぶきに消えしはコードよ君は、海の子兼ねてより覚悟は、胸の波枕小松が、腹の暮れない椿五霊を守れこの上、ありがとうございます。